代表世話人の白間まさるさんにお願いいたします。皆さんどうも、暑い中ご苦労さんです。今紹介預かりました平和市民連絡会の白間でございます。森本さんは、森本防衛大臣は昨日新聞によりますと、昨日ですね、今日は意見を、聞きに来ましたと。事故原因を究明した上で今後の対応を考えますと、そういうふうなことを宜野湾市長に言ったそうです。本当にそういうことで来たんでしょうか。彼はいわゆる正式通告ということですね、アメリカ政府が正式な通告をしておりますが、その中で言っていることは、普天間飛行場にこの10月の初めにですね、MV22 飛行隊を配備すると。本格的な運用をですね、10月の初旬にやるということ、そういうことを言っております。そして同時に13年来年の夏には、2番目の MV22 の飛行隊を配備する。この主要なのはこの2つなんですよね。普天間基地にオスプレイを配備するということをですね、決定したと。そのことをですね、日本政府も同意したと言って、アメリカはバレッタ国防長官はそういうことを言ってるんです。このことを沖縄にですね、通告するとね、来てる。沖縄の意見を聞きに来てる云々というのはまやかしだ。全くそうじゃないと。沖縄のですね、人差しの私たちの命をどのように考えてるんでしょうか。虫けら同然に考えてる。オスプレイがいつ落ちるかわからんというですね、そういうああいう飛行機を沖縄の需要に飛ばしてですね、行くというこの日本政府の姿勢というのは、私たちは絶対に打つことはできないし、沖縄県民をまさに差別をしていると、こういう実態だというふうに思います。ところで皆さん、これから私たちは県民大会を開催してですね、断固としてこのことを拒否するということを内外に明らかにするということを今準備しておりますが、それだけでいいでしょうか。従来も県民大会を私たちは行ってきました。これだけじゃですね、今彼らがやろうとしているこの10月の初旬の配備というのは止まりません。これを止まるためにはですね、今沖縄県も宜野湾市もですね、自分たちの県能を含めてですね、全て発動して沖縄県一丸となって普天間基地を閉鎖させる、オスプレイを飛ばさないというですね、この持続的な戦いをいろんな方法を通してですね、妨害をしていくというです。こういう戦いをしないと、今の日本政府、アメリカのですね、この横暴なですね、沖縄を差別し尽くしていくという、踏み尽くしていくという、こういう姿勢は止めることができないと。皆さん、絶対にですね、この10月の初めにオスプレイを沖縄に飛ばさないと、させないと。日本のですね、今、怒っているんです。どうも失礼しました。日本の岩国にですね、配備するというのは恒常的に日本の岩国云々じゃないんですよね。沖縄に配備するためのですね、口実をですね、地ならしをするということで今やっていると。このような状況を打破するためにですね、私たちは共に一緒になってですね、断固として阻止するという気持ちでですね、運動を作り上げていきましょう。沖縄の戦いはいろんな戦いが、先ほど最初の方で報告がありましたが、全ての戦い、勝利した戦いはですね、私たちの体を張った実力的な戦いによって勝利をしてきているんです。私たちはその歴史的ですね、教訓を生かして勝利していきましょう。どうもありがとうございました。ありがとうございました。平和市民で